こんにちは、サンロードの花園です。サンロードシティ店、いよいよリニューアルオープンいたします。本日はですね、ソフトオープンとなります。見てください、この看板綺麗になったでしょう。それではですね、店内の方ご紹介していこうと思います。それではですね、店内の方ご紹介していきたいと思います。それではこちら入り口ですね、入ります。見てください、この床ですね、もう張り替えましてピッカピカになっております。まずは果物のコーナーです。今回ですね、旬の果物を揃えたコーナーがですね出来上がりました。ただいま旬のですね、山形県産のさくらんぼなどですね、その他にもですね、マンゴーやスイカなど旬の果物をですね取り揃えております。こちらにはですね、いろいろなカットフルーツご準備いたしております。スイカにですね、パイナップル、それとですね、スイカとパイナップル、あとキウイとブドウのですね、詰め合わせのカットフルーツもご準備いたしております。手軽にお召し上がりいただけますので、お昼のですね、デザートなどにも最適です。次はお魚コーナーです。お魚のコーナーもですね、若干レイアウトが変わりました。こちらのお魚類はですね、いつもと同じなんですけども、こちら見てください、フライもの関係ですね。ちょっと下げます。お魚コーナーの向かい側にですね、今回こちらのフライのコーナーと、あと奥の方にはですね、闘魚のコーナーがございます。お刺身コーナー、闘魚コーナーのですね隣になりました。こちら見てください、新鮮なお刺身ですね、いろいろとご準備いたしております。本日はですね、ちょっと私の大好きなこの城の刺身が出ておりますんで、今日ですね、仕事終わったらこれ買って帰ろうかなと思っております。続きまして、お肉のコーナーです。お肉のコーナーもですね、お買い求めしやすいようなレイアウトとなりました。こちらにはですね、地元人吉熊を流れます熊川、その熊川水流のですね地下水を飲んで育ちました牛のですね、お肉いろいろとご準備いたしております。こちらサーロインですけれども、見てください、サシが綺麗ですよね。こういうお肉美味しいでしょうね。またですね、黒毛和牛や金華豚もですね、いろいろご準備いたしております。こちらはですね、冷凍食品のコーナーになります。冷凍食品ですね、今回冷ケース変えまして、よりですねお買い物しやすくなったかなと思います。アイスクリームコーナーもですね、冷ケースを変更いたしまして、綺麗になっております。こちらはお土産コーナーになるんですけれども、お土産コーナーもですねちょっと広くなりました。いろいろなですね、人吉熊のお土産をはじめ、熊本のお土産をですねご準備いたしております。ぜひですね、人吉熊にいらっしゃった際にはですね、こちらのお土産コーナーご利用いただければと思います。こちらはですね、お酒のコーナーになります。お酒のコーナーですね、今までよりちょっと配置変えましてですね、広さは今までと同じなんですけれども、ちょっとゆったりしてますよね。熊焼酎もですね各種ご準備いたしております。お土産などにいかがでしょうか。お時間が許す限りですね、お好きなお酒や、あとお土産用のお酒などをですねゆっくり選んでいただければと思います。いかがでしょうか。サンロードシティ店ですね、店外はもちろんこと、店内もですね綺麗になっております。ぜひですね、こちらサンロードシティ店にご来店いただければと思います。またですね、明日からの3日間、22、23、24、この3日間ですね、サンロードシティ店リニューアルオープンセール開催いたします。もうですね、サンロード半端ないってよって感じでですね、もう特化商品いろいろとご準備いたしておりますので、ぜひこの3日間はですね、サンロードシティ店のリニューアルオープンセールにですねご来店いただければと思います。ご視聴いただきましてありがとうございました。よろしければグッドボタン、あとチャンネル登録お願いいたします。まだこちらとこちらの動画もですね、よろしければご覧いただければと思います。コメントやですね、 LINE アットマークでのコメントも、お待ちいたしております。それではだんだんなー。